はい、それではラッピングをしていきたいと思います。どうしましょう。まだ決まってない。まだ決まってないです。普段もう花束もやっぱこれと同じのってそんなにないじゃないですか。だからその花束花束によって合うラッピングっていうのを考えていかないと、まあ臨機応変にね、現場に合わせてやっていくってことですね。そうちょっと待ってます、はい、決まりました。決まった。失敗するかもしれないちょっと思いついたやつをやってみたいと思います。これ僕やったことないな。今ちょっとじゃあ初チャレンジですね。初チャレンジです。綺麗ですね。ちょっと透けてる感じが。そうですね。エロくていい。うん、いい感じでできてますね。あとはこの下処理ですよね。そうです。下処理もちょっと。先っぽがギザギザになってんだ。でもちろんまあここ補正しよう。でもまだそこまでやらなくてどうしてもこの顎の部分。スイディちゃんはいつも顎の部分をねしっかりと作りますからね。うん、顎がね部分が安定してるとあなたがってねなぜかねちょっと豪華に見える、ね。うん、確かに。ただね、ほんとここだけ飾りっすよね、ほんと。うんうんうん。うん、なんの、あれもないっすよ。こういう和風っぽいやつはこういう紐でもいいかなって。単純にこういう蝶々結びでいきます。かっこいいね。で、花束ができたんですけども、うん、ここでちょっとポイント欲しいなって。さらにポイントが欲しい。うん、ちょっとまた欲張りが出ちゃう、うん、まあ十分だけどね、結構ね。僕も十分だと思いますけどね。なる普通のこのサテンのリボンですね。うんうん、まあ本当にごく普通にある。ごく普通のサテンのリボン、うん。ホッチキスで止めて、まあこれでもいいんですけど、何をする？これで、うん、
カッターナイフで何、ちょっと待って、新たな技だね、これは。細かくしていく。はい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 、ちょっと揺すってみて。綺麗だね。なんかこんな飾りありますよね。あるある。七夕なんかの時ない、なんかね、なんかね、そんなイメージありますよね。なんか面白いな、うん、こういうのを、うん、花束と時点のブランドシール。つけてもいいんじゃないかな。なるほど、ちょっとそこもアップで撮るね。ね、普通のループっていうのもね、結構あると思うんですけど、うん、まあこんなバージョンもありかな。うん、普通のループだともうありきたりだからね。特にその、なんだろう、ストライプのラインと、そうなんです、あって綺麗ですね。あと何よりも縦長の花束ですね。そうですね。だからここでも縦の関連性、うんうん、うんうん、まあ縦長の花束とそのストライプも綺麗だしね、リボンも綺麗だし、うん、これはすごくいいんじゃないですか。まあちょっと即興の割にはまあまあ、うん、これまた全国ネットで流れてますけど、どうしようかな。 あ、でももう無理でしょ、もう放映されてるから今さらね、出さないとかそういう手はないから。いいっす。皆さん、とりあえず多分いろんな方法があると思うんですよ。どっかで見たようなものとか、でもなんとやり方わかんないなっていうのも結構皆さんあると思うんですけど、とりあえず自分なりに考えてなんかやってみるといいし、そうするとね、面白くなって、なるほどね。まあデザインは楽しんでやらなきゃいけないね。そうそうそう。じゃあこれで今回のラッピング講習を終わりにしたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。